食べていい？どうぞ。今日の晩ご飯は、何？スクランブルエッグ。おいしい。何？オムライス。出来たてオムライス？うん。山盛りオムライス。めっちゃ美味しそうやん。半熟熟熟熟やん。山盛りオムライスです。あー。特大にしててん今日は。めっちゃ大きい。オムライス好きな人。はい。袖がつくタイツ、袖が袖が。めちゃくちゃついてたけど。ちょんじゃなかった。うん。わあ。あれタイツキュウリいらんよじゃあな。いいんです。え？いやいいねんけど。食べた方がいいんだけど。さっきいらん言うてた。気のせい。キュウリ好きな人。ケチャップつけへんの？つける。つける。コアつけへん。ママのこと好きな人。パパのこと好きな人。ママが叫ぶぐらい好きらしい、パパのこと。しまった。そうやな。おはる、ママとパパ同じぐらい好きだね。ありがとう。大丈夫。一応ほんまか。パパのこと好きな人って聞いてるママがさ、イエーってあげてたから、めっちゃ好きらしい。困っちゃうな、照れちゃうな。大地は絶対好きちゃうよ。おはる好き。パパとママ一緒ぐらい好きだ。絶対嘘やん。けど寝たくはない、ね、じゃあ一緒に寝るわけよ。なんでなんで好きやけど寝たくはないみたい。めっちゃ好きやのに納得いかへん。理由を言って。そんな好きやのになんで一緒に寝ないの？たーちん、多分パパの手カサカサしてるからやろう。うん、言うてるけど。ひどい話や。小春はまあいいけどな。食べ方の違いが結構顕著に出るね。なあ。ほうした方が食べるの早い。汚い。なんで真ん中からほじってくるね。うん。よくさ。真ん中から食べる派と端から食べる派。真ん端。真ん中。真ん端。端やな。ワンも端やけど。タイちゃん真ん中やんな。一番美味しそうに見えるところから食べるんだから。そういう意味だ。そこも同じ美味しさも。そうそうそう。わあ、すごい。うん、めっちゃ早いな大地。山盛りオムライスにしたのに。いいやん、いい食べっぷりやん。あれ、これは右手やな。ご飯も右手。うん、小春は全部右手やねんけど、大地はなんかやることによって変わってくる。ええ、角度が左足。そっか、急いでる。わあ、もう急いでない。ゆっくりでいいよ。美味しく食べてください。ゆっくり食べよ。味変コース。味変。味変。味変。大地も味変じゃん。え？ほら、同時に味変。え、大地、味変？味変？分かってないよ。我々は味変？うん。味変してる？うん。大地は味変？味変じゃない？美味しいな。ご飯味変。これは味変やな。うん。なんでご飯だけ味変な。え？大地は足変？普通？うん。キュウリって美味しいよね。あったかいのと冷たいのって合うわ。あ、そう。
その食べ方は大丈夫。